すため一部ご利用いただけないエリアがございます。準備ができ次第運転を開始します。あらかじめご了承ください。なおセンターオブジハウスはメンテナンスのため11月30日までクローズしております。合わせてご了承ください。東京ディズニーシーでは皆様の安全のためご入園前にお手荷物の確認をさせていただいております。お手数ですが、カバンの底まで見えやすいように大きく開いてテーブルがあるところまでお進みください。ご協力をお願いします。就很小。对啊。哇，在修哎，这个也蛮好玩的。应该是有表演。その温度見て。就很小。对啊。哇，在修哎，这个也蛮好玩的。应该是有表演。その温度見て。
ちょっとは。オッケー。何名様ですか。3名様どうぞ。で、僕次を僕に失敗したいな。疲れた。台風の影響で取り組まれるのは運営を見合わせております。申し訳ございませんが、他のアトラクションや他の施設をご利用ください。ご利用ご